こんにちは、バレット知ってる？そこの奴らは嘘しか言わねえんだ。嘘だけど本当のことなんて何一つ言わねえよ。何回か話を聞いてみな、呆れてくるぜ。あ、謎解きか？やってやろうじゃん。ここは天国だぜ。ここは天国だぜ。ここは天国だぜ。片腕が銃の男？知らねえぜ。あ、知ってるってこと？ボスに会いて。南西にずーっと向かえば会えるんじゃねえか。ってことは、北東にちょっと行ったところか？ぽいな。この家か？違うか。砂漠に出たらずっと止まってるんだ。歩いちゃいけねえ。はあ、止まっちゃダメなのか。いつか不思議なチョコポ車に会えるなんてことは絶対ねえ。歩いてればなんか迎えが来んのか。あー、なるほど。なるほどね。ためになったな。こんにちは。このエレベーターに乗りゃ上に行けるんだぜ。けどこれに乗れるのはチョコボレーサーに選ばれたやつだけなんだぜ。あー、なんか自分のチョコボ持ってるとチョコボレースに出れるんだよな。言ってた言ってた。やっほー。チョコボレースに出たい。おんおん、出たい出たい。なんかコネがないとダメだって。一生ここで暮らす気か、せいぜい長生きするんだな。なになになに。それならよ、許可を取ってこいよ、ここのボスのさ。へぇ。ボスに許可もらえば出れるのか。あらら、知らないの、ダメだな、こりゃ。ふーん。こっちの家は？あ、お、なんだなんだ。なんかムービー始まった。なんか落とした。お、びっくりした、バレット。来るなと言ったじゃねえか。バレット。ちょっとタンマ、話しましょう。の話せばわかるって。初対面でしょ。めっちゃ撃たれた。え？誰か隠れてたんだ。お前たちは巻き込みたくなかった。それ、クラウドのセリフ、危険だ、巻き込むわけにはいかないとかなんとかね。そうそう、それに私たち、もう思いっきり巻き込まれちゃってるんだから。上でバレットを見かけて慌てて追いかけてきたんだから、さあバレットきちんと説明してね。お前たち。闘技場の事件は片腕が銃の男の仕業だと聞いたあんたか？闘技場ってなんだ？闘技場の事件ってなんだ？あ、さっきの場所かな？闘技場って。もう一人いるんだ。片腕に銃を持つ男。4年前、あの日から。それ、あれじゃない？あれでしょ？なんだっけ？名前忘れた。親友って言ってた人じゃん？多分。あの日、建設中のマコーロを見物に行った帰り道だった。バレット、ダイン、あ、そう、ダイン、ダイン、ダインだ、ダイン。大変だ、村が襲われた、シンラの兵だ。何？あ、この時は腕あったのか。あー、なるほど。うわー、燃えてる。めっちゃこのムービー綺麗だな。なんてこった。うわー。そうだよな。その後ダインとどうなったんだろうな、バレット。だって同じ境遇なわけだから。おい、バレット、まだ終わっちゃいねえ。みんなが待ってる。俺たちの村へ帰るぞ。あ、なんか責められたのかな。だから反対しただろうみたいな。うわ、殺された。ち、おやすさん。うわ、危ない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 。おい、バレット、急ぐんだ。く、バレット、すごいな。体大きいからすぐ当たりそうだけど。バレット、ここはこらえろ。キャースターレット様、スターレット様、最低。下手な鉄砲いくら撃っても当たんないんだよ。うるせえ。キャーほら、遊んでないで、援護しな。怖ぁ、スカーレット様。危ねえ。うわぁ、
ダイン話すんじゃねえぞ。いいか、村へ帰るんだろ。あ、話すわけねえ。俺たちの村に帰るんだ。みんなが待ってる。エレノアが、マリンが、俺たちの帰りを。うわぁ、一体。俺の右腕はもう使い物にならなくなった。ね、落ちてったけど。しばらく悩んだけどよ。やばい、動揺してる。俺は右腕を捨てこの銃を手に入れた。これから全てを奪っていったシンラに復讐するための新しい右腕。その時の医者から聞いたのさ、俺と同じ手術を望んだ男がもう一人いるってことをな。ただし、そいつは左腕が銃になっている。でもあの高さから落ちたんなら助かんないと思うけどな。でもそれならダインもあなたと同じでしょ。そうそう、そうなのよ。そうよね、シンラに騙されたんだもの。きっと一緒にシンラと戦ってくれるわ。ああ、崖から落ちて記憶喪失になっていろいろ吹き込まれてんじゃないかな。わからねえ、わからねえが、俺はダインに謝らなくちゃ気が済まねえ。だからよ、一人で行かせてくれ。好きにすればいいと言いたいところだがダメだな。ここであんたに死なれると夢見が悪そうだ。バレット、ここで終わりじゃないよ。星を救うんでしょ？ヘイティホー、もう分かっただろ？星を救うなんてカッコつけてるが、俺はシンラに復讐したいだけなんだ。自分の気が済むようにしたいだけなんだよ。バレット、そうなんだ。いいじゃない、別に私だって似たようなものだわ。わかりやすいよ、その方が。バレットらしいもん。というわけだ、バレット。さて、バレットと俺と。ほうほうほう。なるほどな。猫ちゃん使ってみる？ケットシー。あ、レッドさんより強そうなのがちょっと腹立つな。でも、バレットと猫じゃな。やっぱ女の子欲しいよな。エアリスちゃんでいっか。あ、でも、ティファちゃん、レベル上げよう。ねえ、チームアバランチ、いいね。そうしよう。それがいいわ。邪魔。ちょっとみんな邪魔。大丈夫？この人なんだろうな。この人何？この人シンラじゃないでしょ。なんで撃ったんだろう。そのあたりも気になる。ダインさん、仲間になってくれるかな？仲間？やっほー。占い出てますわ。何もかもバッチリですわ。そうなん？へぇー。レッドさん。私も行こうか。レッドさん、すごい巻き込まれてる感があるよな。なんでレッドさんついてきてるのか、未だによくわかってない。よし、一回セーブだな。昨日のさ、ゴールド操作でいっぱい人が倒れてたのは、バレットの親友がやったってことかな。何のためにって感じだよな。死んだ兵倒すのはわかるけど。あ、なんか酒場みたいなのがある。なんだここ。お、しかも、あ、入れないわ。すごい、朝日が眩しい。こんにちは。心理カージャ買っていけ。ああ、そういうルールだ。ああ、よろず屋がある。あ、いらない。いりません。ごめんなさい。じゃあ、多分、ここにボスがいるから、ボスにご挨拶しようか。何ここ、入り口がある。え？何？ここで一眠りできそうだなって。ちょっと寝てみよう。ただだし。せっかくならレベル上げしたいけどな。お金貯めたいし。そんな雰囲気じゃないよな、今。こんにちは。お、お、
コーツの部下の二人、心理官ならコーツ様に挨拶はしておくんだな。コーツっていうのがボスか、このあたりの。いかにもな感じ。こんにちは、コーツ様。見ねえ顔だな。上へ行きてえのか。行きたい。おめえ、ここが分かってねえな。ここはゴールドソーサーのゴミ捨て場。てめえらもクズなんだよ。シャバへ戻りてえんだら、チョコフォレスで優勝するしかねえ。な、無茶な。だがな、てめえらみたいな新顔がすぐ出られるほど甘かねえよ。でしょうね。まあ、ボスの許可でも取れたら別だがな、取れるわけはねえか。あれ、この人ボスじゃないの？なんかこの人に気に入られないとダメなのかな。特に何も落ちてない。